こんにちは、あやはれです。今日は夏野菜を使った平日5日分の作り置きを紹介します。強い日差しで少し外に出るだけでも汗だくになる今日この頃、家でじっとしてるだけでも暑くって小型扇風機が手放せません。コンロの前に立つことを想像するだけでも憂鬱になるので、その辛さを週末の一日にギュッと凝縮して平日できるだけ楽に過ごせるように作り置きしています。体型も体調も整える夏野菜をたっぷり使ったレシピを紹介しますので、ぜひ作ってみてください。早速副菜3品から作っていきます。味付けはこれだけ。塩麹を使います。肉でも魚でも野菜でも塩麹をつけて寝かせておけばとっても美味しく仕上がる万能調味料です。水洗いしたきゅうりを斜めにカットしていきます。いつも使っている洗って繰り返し使えるスタッシャーの保存袋。きゅうりと塩麹大さじ 1.5 を入れます。よく揉み込みます。冷蔵庫で2時間以上寝かせます。保存袋を支えていたのはケユカのスタンドダストバッグホルダーです。ポリ袋を設置して使う生ゴミ用のゴミ箱です。冷蔵庫で一晩寝かせたきゅうり。きゅうりから出た水分を軽く切って保存容器に入れます。このまま保存して食べてもいいのですが、私は一晩つけたぐらいの味をキープしたいのと、取り出しやすい容器に入れておきたいので、ここで移し替えます。冷蔵保存で5日以内に食べてください。食べるときは器に盛り付けるだけ。濃すぎない味付けで、副菜にはもちろんご飯にのせてご飯のお供にしても美味しいです。ゴーヤは水洗いしてから半分に切って種と綿をかき出します。薄くスライスします。保存容器に入れます。塩小さじ1/2を入れて塩もみします。このまま5分放置します。ゴーヤの苦味が苦手な人は塩小さじ1/2と砂糖小さじ2を入れて揉むと苦味がより抑えられます。梅干しは種を取って叩いておきます。大葉は千切りします。ゴーヤから出た水気を切ります。梅干しと大葉、鰹節をたっぷりよく混ぜたら完成です。冷蔵保存で3日以内に食べてください。食べるときは器に盛り付けるだけ。ゴーヤに顆粒和風だし小さじ1/2、お湯 150cc、味噌小さじ1/2を入れてスープアレンジしても美味しいです。ゴーヤの苦味成分であるモモールデシンには整腸作用があり、ビタミン C も豊富と言われています。ナスは水洗いをしてヘタを落とします。ナスは切り込みを入れずに加熱すると爆発する可能性があるので、必ずヘタを落とすか切り込みを入れてから加熱調理してください。大きめの耐熱皿にナス、ご
ごま油大さじ1/2、ふんわりラップをしてレンジ600ワットで5分加熱します。食べる時に味付けをするので、そのまま耐熱皿に入れて粗熱が取れたら冷蔵庫に入れます。冷蔵保存で3日以内に食べます。食べる時は適当な大きさに切って味付けします。例えば鰹節1つまみ、千切りした大葉、ポン酢大さじ1/2。その他のアレンジとしては、ナスを縦にスライスして生姜チューブを塗って醤油をたらっと、魚焼きグリルで 2,3 分焼いて刻みネギをのせたら完成です。残りの食材は主菜用に使います。トマトとレタスは今日は調理しないので冷蔵庫に入れておきます。レタスは乾燥しないように濡れたキッチンペーパーに包んで保存します。玉ねぎは半分をみじん切り、残り半分はスライスします。ピーマンは種を取り除いて一口サイズに乱切りします。ピーマンの種は食べれるのでそのまま残しておいても OK です。大葉は水洗いして濡らしたキッチンペーパーに挟んで保存袋に入れておきます。後ほど3枚だけ千切りして使うので、このタイミングでカットしても OK です。豚こま切れ肉は 100g ずつ小分けします。鶏胸肉2枚のうち1枚はそのまま使うのでカット不要です。もう1枚は半分を一口サイズにそぎ切りします。残り半分は適当な大きさに切ってフードプロセッサーでミンチします。フードプロセッサーがない方はあらかじめ鶏ミンチ 150g を用意しておいてください。鶏ミンチはボウルに移しておきます。私はこの時カットし忘れてしまったのですが、レンジ蒸ししたナス1本を輪切りにしておいてください。カット作業完了です。これから加熱調理していきます。今日調理するのは鶏胸肉だけです。他の食材は食べる日に用意してください。鍋に水をたっぷり入れて沸騰させます。鶏胸肉1枚、2食分の量をまとめて調理します。水が沸騰したら鍋に鶏胸肉を入れます。蓋をして火を止め2時間以上放置します。待っている間に他のレシピの加熱調理を行ってください。鍋から鶏胸肉を取り出し手で細かく裂いていきます。保存容器に入れて完成です。冷凍する場合は 150g ずつ小分けして冷凍してください。冷蔵保存で3日、冷凍でも味がどんどん落ちてしまうので2週間以内には食べるようにしています。食べるときは冷凍している場合はレンジ600ワットで2分加熱した後に半解凍にした状態で数分放置して自然解凍してください。レタス1/2個、トマト1/2個、レンジ蒸ししたナス、豆腐 150g を用意します。さらに細かくちぎったレタス、くし切りしたトマト、適当な大きさにカットした蒸しナス、先鶏 150g、適当な大きさにカットした豆腐。私はこんな風に薄くスライスするのが好きです。ドレッシングを作ります。ごま油小さじ2、醤油小さじ2、酢小さじ2、豆板醤小さじ1/3程度。よく混ぜたらサラダにかけて完成です。
いのが苦手な人は豆板醤なしで作っても美味しいです。私はいつもここにスープを添えてより満足感のある夕食にします。今日はゴーヤの副菜をアレンジしたスープを添えました。夕食が遅くなってしまった日は満足感はあるけど胃の負担の軽い豆腐やスープでお腹を満たすようにしています。ボウルにミンチした鶏胸肉、みじん切りした玉ねぎ、千切りした大葉、片栗粉小さじ1、塩麹小さじ1、鶏ガラスープの素小さじ1/2、醤油小さじ1/2、胡椒少々。よく混ぜ合わせます。手に少し油をつけてから丸めると丸めやすいのでおすすめです。種を3等分にしてから丸めて形を整えます。中火で2分蒸し焼きにします。ひっくり返して再度蓋をします。火を少し弱めて弱めの中火で3分蒸し焼きにします。保存容器に入れて粗熱が取れたら冷蔵庫か冷凍庫で保管してください。冷蔵保存で3日、冷凍でも2週間以内には食べます。食べるときは冷凍の場合はレンジ600ワットで4分、冷蔵の場合はレンジ600ワットで2分加熱してください。副菜と一緒に皿に盛り付けます。蒸しナスは今回白すりごま、ごま油、醤油で味付けしました。玄米ご飯 100g にスープを添えます。今日は冷凍のぶなしめじと乾燥わかめを入れて顆粒和風だし小さじ1/2、お湯 150cc、レンジ600ワットで1分加熱してから味噌小さじ1/2を溶かし入れて味噌汁を添えました。ハンバーグにはしっかり味がついているのでそのまま食べてください。卵は食べる日に使うので冷蔵庫にしまいます。ボウルに一口サイズにそぎ切りした鶏胸肉、片栗粉小さじ1。作り置きはレンジで再加熱するので食材がパサつきやすくなります。片栗粉には水分を閉じ込めて柔らかく仕上げる効果があるので片栗粉を入れています。ケチャップ小さじ2、甜菜糖小さじ1/2、鶏ガラスープの素小さじ1/2、生姜とニンニクチューブを各2センチ程度。よく混ぜ合わせます。フライパンに少し多めのごま油大さじ1/2程度を入れて弱めの中火で鶏胸肉を焼きます。味付けをすでにしているので強い火で炒めてしまうとすぐ焦げてしまうので注意してください。ある程度火が通ったら玉ねぎを加えます。玉ねぎがやや透き通ったらピーマンを追加します。さっと炒めたら完成です。保存容器に入れて粗熱が取れたら冷蔵庫か冷凍庫に入れます。冷蔵保存で3日、冷凍保存でも2週間以内に食べます。食べるときは冷凍の場合はレンジ600ワットで4分加熱、冷蔵保存の場合は2分加熱。加熱している間に卵1個を溶いておきます。卵を流し入れて再度レンジ600ワットで1分加熱します。お皿に盛り付けたら完成です。
今日調理するのは豚肉だけです。ボウルに豚こま切れ肉、片栗粉小さじ1、醤油小さじ2、みりん小さじ2、にんにくチューブ2センチ、白すりごま大さじ1/2、よく混ぜ合わせます。フライパンに少し多めにごま油を入れます。弱めの中火で豚肉を焼いていきます。しっかり火が通ったら完成です。保存容器に入れて粗熱が取れたら冷蔵庫か冷凍庫に入れます。冷蔵保存で3日、冷凍保存で2週間以内に食べます。食べるときは冷凍の場合はレンジ600ワットで3分加熱、冷蔵の場合1分半加熱します。レンジ加熱している間にレタス、トマト、大葉、豆腐を準備します。お皿に細かくちぎったレタス、くし切りしたトマト、千切りした大葉、適当な大きさに切った豆腐、豚肉を乗せて完成です。豚肉にしっかり味付けをしているのでドレッシングはかけていません。トマトは食べる日にカットするので冷蔵庫にしまっておきます。下準備の時点でナスのカットをし忘れていたので輪切りします。ボウルに豚こま切れ肉、片栗粉小さじ1、酢小さじ2、醤油小さじ2、甜菜糖小さじ1、よく混ぜ合わせます。水溶き片栗粉を作ります。片栗粉小さじ1、水 50cc 混ぜ合わせておきます。フライパンに少し多めにごま油を入れて豚肉を焼いていきます。豚肉にしっかり火が通ったらナスとピーマンを加えてさっと炒めます。一旦火を止めて水溶き片栗粉を入れます。とろみがついたら完成です。保存容器に入れて粗熱が取れたら冷蔵庫か冷凍庫に入れてください。冷蔵保存で3日、冷凍保存で2週間以内に食べます。食べるときは冷凍の場合はレンジ600ワットで4分加熱、冷蔵の場合は2分加熱してください。トマトはくし切りにします。トマトを追加してさらに1分加熱します。たっぷり夏野菜の甘酢あんかけの完成です。週末の下準備が完成した状態がこんな感じです。副菜はすべて冷蔵保存で水曜日までに食べます。私は月曜日から水曜日までの主菜は冷蔵庫へ、残りは冷凍保存しました。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。Amazon プライムで皆さん何か購入しましたか？私はずっと買うか迷っていたキッチングッズをいくつか購入しました。今日の動画の中でも紹介したキユカのダストバッグホルダー、ずっと欲しかったけどなくてもいいけどあれば便利なグッズなのでセールになったら買うと決めていました。これもずっと気になっていた指先トング、便利そうだけどトングはすでに持ってるしと躊躇していたのですが、これもセールになっていたので買いました。そして一番楽しみにしていたもの、新しいまな板です。約1ヶ月前に食洗機を購入したので、食洗機対応のまな板が欲しかったので買いました。
今年に入ってから購入したお気に入りグッズもいくつかあって、また別の動画でまとめて紹介したいなと思っています。今後もこんな動画が見たいというリクエストがあれば、ぜひコメントで教えてください。以上、あやはれでした。